みなさんこんにちは。編集ピラの〇〇のここがわかりません。情報戦ですね。情報戦。それこそやっぱ早もん勝ちになっちゃうんですけど、大勢の一人にならないってめちゃくちゃ大事だなって思ってて、はい、みなさんこんにちは。編集ピラの〇〇のここがわかりません。本日は前回に引き続きマッチングアプリの中の人ともさんと一緒に、バレンタイン直前企画として恋愛について皆さんのお悩みにお答えしていきたいと思います。よろしくお願いします。お願いします。頑張ります。お願いします。おともさんへの恋愛に関する質問、はい、お悩み募集したところ、はいはい、皆さん結構悩んでらっしゃって、どうしたらいいのかなっていうお悩みがたくさん届いております。あ、なるほど。ではちょっと皆さんのお悩みに答えていただきたいんですけれども、はい、まず最初のお悩みが、うん、こう気になる男性の連絡先を聞けないっていう、勇気が出ない、こうなんかこうどうしたら勇気が出るのかっていうのと、うん、あとはどういう聞き方をすればいいのかなっていうお悩みが来てるんですけれども。なるほど。勇気が出ない。勇気が出ない。頑張ってってなりますよね。まず頑張らないで。シンプルに頑張って。そうなるんですけど、ただその勇気出さなかった時と出した時のまあ先を比較するというか、もし仮に違う人が現れちゃって、他の人は連絡先先に交換して仲良くなっちゃったら、連絡先交換しなかった自分絶対後悔するじゃないですか。それが想像できたらもう行っちゃった方がいいよ。なりますし、あと結局そういうのって一発目だけでというか、意外に話し出したら男性って連絡先とか聞かれ慣れてないんで、はい。ってなって喜ぶのが普通なんで、やっぱ女性が思ってるほど男性の連絡先聞くのってハードル高くないから、結構胸張って聞いていいんじゃないかなって思いますけどね。なるほど。最初の一歩さえ踏み出せば。そうですね。そういう時にこう一歩踏み出すにあたってどういう風に聞けばいいんですかね。あ、もうめちゃくちゃストレートが一番嬉しいんですよ、男性からしたら。連絡先入って渡されていなくなっちゃうとかだと、なんか どうしていいか分かんないってなるんで、連絡先交換しましょうって言って、もうスマホとかでパッて QR コードが出されて、その場でパッて交換するのが一番男性としては嬉しい。ただやっぱ例外があって、その接客業されてる方の場合はみんなの前で交換されて絶対 NG じゃないですか。周りのお客さんの目とかあるんで、その人たちの時は名刺の裏に書いて渡すとか、ちょっと紙に書いて渡す、何でもいいんですけど、こそっと絶対バレない渡してあげると相手に優しさも伝わるし、配慮できる人だなって思うから、そこは意識した方がいいかなって思います。相手も連絡するかどうかの選択は委ねられてますからね。いや、そうですね、うん、相手の状況を見つつ、はい、うん、勇気を出して、うん、勇気出してほしいなって思います。続いてのお悩みが、はい、こう良さそうと思った相手には、うん、必ず他にもいい相手がいる。うわ、まあ、ちょっとあるあるですよね。あるあるですね。やっぱこう、うん、みんないいなと思う人は、うんうん、結構集まるんだなっていう感じなんですけど、競争の中で勝ち抜くにはどうしたらいいんですかね。うわ、確かにめちゃくちゃ難しいですし、やっぱ自分もいいなって思ったってことは絶対他の人も魅力的に感じてるわけなんで、それこそやっぱ早もん勝ちになっちゃうんですけど、大勢の人にならないってのめちゃくちゃ大事だなって思ってて、はい、いきなりそのアプローチしがちじゃないですか。頑張ってじゃなくて、その周りの相手の周りの状況を把握してみて、まず難しくないですか。あと相手自身のこと、そもそも相手の人って今恋愛できるんだっけっていうのから入らなきゃいけなくて、仕事めっちゃ忙しいんだよねって言ってる人だったら、後回しにされちゃったら、自分のアプローチがいい悪いとかじゃなくて、うまくいかないっていう状況になっちゃうじゃないですか。まずその友達感覚でというか、恋愛できる状況なのかっていうのを周りの人でもいいですし、本人に聞いてその状況をまず把握するというか、もうまず最初から剛速球でアプローチをかけるんじゃなくて、でちょっと近づいて、うん、単純に仲良くなってみることで相手の状況を知るの方が多分安全にというかアプローチできるんじゃないかなって思うんですよ。傷つく回数がそれだけ減ると思うんですよ、うん、でその上で仲良くなった時に過去の恋愛の話とか聞けたら聞いちゃって、こういう人にアプローチされてた時に良かったって思ったんだなとか、あ、うまくいってなかったんだなっていうのを把握してからの方がめちゃくちゃスムーズにいくんじゃないかなと思いますけどね。情報戦ですね。情報戦ですね。情報を集めてから、うん、が大事なんじゃないかなって思いますけどね、うん、特に忙しい人だったらなおさら。他にもなんか、うん、その他大勢にならないテクニックはありますか。一番わかりやすいのは、相手にアプローチしてる人が見えてたら一番わかりやすいじゃないですか、うん、なんかギャルっぽい人が積極的アプローチしてるってなったら逆の方行った方がいいんじゃないかなとか、自分もなんか相手の話を引き出す方になって話が分かってくれる人っていうポジションになった方がいいしとか、相手が見えてる場合はそれが一番わかりやすいんじゃないかなって思いますけどね。見えてなかったらさっきの聞くしかないんじゃないかなって思うんですけ ど、まずは直接聞き出す。はい、あとやっぱ自分自身の自信つけるような日々の過ごし方しとかないと、こんな私なんてっていう風にアプローチされちゃったら、こんな私なんてってものって受け取りづらい
じゃないですか。男性側も堂々としっかり来てくれる女性の方が絶対的に魅力的ですし、やっぱ余裕あるように見えれば見えるほどその人に対して魅力を感じるんで、自分の自信をつけていくっていう行動と相手の分析していくっていうのがめちゃくちゃ大事なんじゃないかなと思います、ね。じゃあこう自分の時間も大切にして、うん、自分自身が自信を持ってアプローチできるような状態でいるっていうのが大事、うん、いや大事だと思います。じゃないと彼ばっかりってなっちゃうんで、絶対そういう人、あそれはちょっとプレッシャーもかかりますし、うんうん、でその人のこと考えれないってなっちゃったら、今度自分で追い込んじゃって、うん、うまくいかないってなっちゃうんで、うまくいかなかった時に、うん、跳ね返りもきつそうですね。いやきついと思います。なのでいい時間過ごしつつ彼にアプローチするっていうのが一番大事なんじゃないかなって思いますね、うん、こう恋愛とその他のバランスが大事そうですね、うん、めちゃくちゃ大事だと思います。続いて過去の恋愛の傷ついた経験を引きずってしまって、うん、何もできなくなってしまったっていう悲しいお悩みが、でも恋愛はしたい気持ちはあるそうなんです。したいんですね。ちょっと希望が見えるんですけど、はいはい、こうどういう気持ちの切り替えだったり、うん、行動を取っていけば、うん、こう勇気が出せるのかな。うわー、なるほど、難しいですよね。ただその希望があるというか、したいって思ってるだけいいかなというか、これがまず全然無理だっていうんだったら、もうしたくなるまで待っておいた方がいいですよってなるじゃないですか、うん、したいっていうのであれば、冷静になってみて好きになろうかなってなってる人と過去の好きになった人たちを一緒にしないっていうのが大事かなって思っていて、やっぱそれって今見てる人に対してもちょっと失礼になっちゃうじゃないですか。どういう傷つき方されたか分かんないですけど、あと最初にゆっくり進めたいんだよねとか言ってもいいと思うんですよね。アプローチとか、うん、こう結構声をかけていただいた時に、うん、少しずつ進んでいきたいんだよねっていう風にとか、恋愛慎重なんだよねとか奥手なんだよねとか言っておけば、相手からこう来てくれるようになるんで、少しずつ待ってもいいんじゃないかなとか思いますけど。言っておくことで向こうもそういう心持ちになってくるかもしれないですね、うんうん、あゆっくり進めたい人なんだってなるんで、うんうん、望み通りのというかゆっくりしたアプローチしてくれるんじゃないかなと思いますけどね、うん、なるほど、はい、続いてなんですけど、はい、相手の真意が見えないというか、うんうん、脈あるのかなっていうのが分からないっていうお悩みがたくさん来てたんですよ。相手の好かれてるのかどうか分からないっていう、うん、なのでこう男性がこの人好きっていうか、うん、本命の相手にしてしまう行動だったり、うん、してしまう行動、言ってしまう言葉っていうのがあったら、うん、一個指標になるかなと思います。いつも動画でも言ってるんですけど、はい、やっぱ男性の本音って行動に絶対出るんですよ。言葉と行動が噛み合ってなかったら、行動がもう真実というか、言葉に流されちゃいけないんですね。いけないなとは思うんです思うんで、はい、やっぱりその行動を見るっていうのが何よりも大事だよっていうのはすごく言ってるんですけど、うん、ただ男性って本当に好きな人に対しては不安にさせないっていう行動を取るんですよね。そうなんですね。だからその連絡すごい期間空けるとかはしないしとか、仕事ばっかり忙しくて相手してあげられないとかじゃなくて、ちゃんと頑張って時間割くようになるしとか、うん、一番先に報告するとかお話しするみたいなことしたりとか、女性が安心するような内容をどんどん喋ってくれるようになったりするんで、不安になってるかどうかって考えるのが一番早いかなって思いますけどね。じゃあもう不安にさせられてる時点で、うん、違うのかもしれない。番手が低いってことですね。の可能性はあるかなって思います、まあ、本当に一番ガチでド本命になると、なるほど、それぐらい男性って変わりますよっていうのはありますね。一番まあシンプルにまずデートに誘うとか食事に誘うっていうのはまずあるわけじゃないですか、うん、はい、それを大前提とした上で連絡が似てくる、似てくる、相手の女性が使ってるスタンプとか絵文字とかを合わせるというか、うん、なるほど、まあ、やっぱ相手に合わせようとするんで、始めた時よりも LINE のやり取りがすごい似てきたりとか、文章の雰囲気とか文字量とかが一緒になってくるんで、最初と比較してみるっていうのも一つの手かなって思いますね。大場さん、本日はありがとうございました。ありがとうございました。どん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 沼っていっちゃうというか、迷う要素多いなと思うんで、もう本当気合いで頑張ってほしいなと思いますね。はい、お悩みたくさん寄せていただいた皆さんも少しでも参考になったらなと思います。はい、いいと思った方は、グッドボタンとぜひチャンネル登録をお願いいたします。お願いします。この動画がいいと思った方は、トーマさんの、YouTube チャンネルの方でさらに男性の心理について詳しく解説してくださっています。概要欄にリンクを貼っておきますので、ぜひ、遊びに来てみてください。お願いします。お願いします。では皆さん、また次回お会いしましょう。